こんにちは。今日日本メーカー。なんかね、もうここ車椅子住宅に越してきてね、まあ、いろんな車椅子でね、自由があるんですけれどもね、もう行くところがないんでね、病院とスーパーしかね、娯楽し、病院を娯楽言うたらあかんわな。まあ、気晴らしがね、ないんですけれどもね。また病院行って、この間、耳鼻科行ってきたんですけどね、思ったのは、最近の乳児、まあ、2歳ぐらいのお子さんでね、モデル体型の子が増えてるというか、なんか顔見たらね、やっぱり 2歳児っぽいんですよ。2歳前後の子ね。それがやっぱり、なんていうのかな、八頭身に近いか、こう、やたら足が長い。ほんで、へえと思うと、で、さっきニュース見てたらね、アレクサンダーって、AKB のなんとかのぞみちゃんと結婚したアレクサンダー、アレク、通称アレクがね、ブログ書いてたんですけれども、アレクのお子さんもね、1歳児検診終わったら、その先生にね、モデル体型や言われたって書いてるんですよ。それをうなずける、も実際に見たもんね。で、その、やたら2歳前後のお子さんやのにね、足が長い、背が高い、すごく大きいのよね。ほいで、すらーっ、幼児やの、幼児体型じゃない。だから、やっぱり栄養状態で変わってくるのかね。ほいで、やっぱりお母さん見たらね、やっぱり足長いのよね。まあ、普通の、まあ、お母さんの格好してはったけど、まあ、モデル体型でさ、すらーっと背高いしね。だからやっぱり背の高いお母さんのお子さんもやっぱり背高いんですよね。で、うちの子もね、結構背高いんです。170超えてるんですよ。で、モデル体型かと言ったらちょっとね、どっちか言うと女子プロレス体型なんですけれどもね。最近もっぱらね、主婦みたいになってきてね。まあ、うちの子は、まあ、重度知的障害で、重度自閉症と、まあ、2歳の時に診断を受けたわけですけれどもね。それでずっと普通、幼稚園、普通、小学校、中学校、普通、定時制高校とね、ずっと、まあ、普通の子の中で育ってきた子なんですけれどもね。まあ、小さい時はやっぱり多動でね、大変な時期もありましたし、まあ、ちょっと荒れた時期もありましたし、小学校2年、3年ぐらいの時にね、やっぱり、荒れた時期もあったんですけれどもね。それもまあ、私の対応やね。まあ、あかんことはあかんできっちりさせる方なんでね。もう、小さいうちに、まあ、押さえつけて、でも、いけないことはいけないっていう主義だったんですよね。というのも、やっぱりこのまま大きくなったら大変なことになると思ってたんでね。やっぱりその通りですよね。だから多動のまま、座らせないで育つと、やっぱりこう、年を重ねていってもね、やっぱり多動の傾向は残るしね。で、やっぱり言うこと聞かないとか荒れたりするようなのもね、残ってる方もちらほら見ます。まあ、その、障害の重さ、言ったらそれまでやねんけどもね。でもやっぱり今荒れてる小学校小さいお子さんのね、親御さんたちに言いたいのは、やっぱり愛情を持ってしてはいけないこととしてはいいこと、自由とね、きっちり対応したらね、落ち着いてきます。でちょっとまあ私は厳しすぎた面もあるけれども、もっぱらキャンプでね、まあ、しつけたみたいなもんなんでね。で、自由にさせていいところは、まあ、アスレチック公園とか、ドライブしてね、森林公園なんかで、まあ、話して、もう好き好きにも走り回れるようにね、してたんですよね。その代わり、座るべきところなんかでは、まあ、子供ミュージカルとか、まあ、遊園地とか行って、並ぶべきところ、座るべきところでももう絶対に座らせる、並ばされるを、こう、ガンとしてやってたんですね。こう、一度許してしまうと、それが当たり前になっていくので、で、このお母さんは、なんぼこう、ごねてもダメだというのはもう、やっぱりいずれわかります。それもがんじがらめにするんじゃなしにね、
あの TPO に応じて自由なところと厳しいところと、あのはっきりこうメリハリをつけるんですね。そしたらあの厳しくしてもそれが当たり前になってね、まあ、急に走り出したりしなくなるし、あの小学校入って授業中も歩き回ったりせずにね、座れるようにだんだんなってきます、まあ、そういう信念でやってきたのでね、まあ、あのまあまあ、 あのいい子にね育ってきたと思います。で厳しい面は厳しいけれども、あの甘えさす面は甘えさすで、やっぱり抱っこするわけです。いまだにね、もう32歳になるんやけども、あ可愛いね大好きってハグするしね、毎日あの数回はねそんな感じでやってます。で一緒にお風呂入るしね、ほんで可愛い可愛いってあの毎日あの褒めてますし、大好き大好き言うとあの褒めてます。そしたらね、まあ、こうしてきてヘルパーさんが入って、ヘルパーさんが掃除したりね洗い物したりするじゃないですか。そういうのを見ててなんかね自発的にね家事やってくれるようになってね、まあ、服もあの私やっぱりまだ片麻痺で右手しか使えないもんでね、服のあの出すのも大変なんですよ。でうちの子に言ったらね、あのシャツ取ってジャンバー取ってズボン取ってじゃ必ずこう朝持ってきてくれるしね。ほんであの自分があの事業所から帰ってきたらね、即も洗濯し始めるんです。でうちあの洗濯機ないですからね、あの手動洗濯機はあるんです、お風呂場に置いてるんやけどね。と洗面台でねお湯が出るからね、そこでねあのその日来たもん即洗いよるんです。で洗って脱水機はあるんですね。で脱水機に押し込んで脱水してあの、まあ、ちゃんと自分で干すようになったしね。これもね、小学校低学年幼稚園の頃かな、京都までティーチプログラムの研修にも私が行きので、子供もあの発達外来に通ってね、大阪から京都まで、何ヶ月かに一遍通ってたんですよ。そこでやっぱりあの洗濯の練習、まあ干すだけで靴下をこう洗濯バサミに挟むみたいなね、いろんなスケジュールがあってね、その通りにやるいうのを、まあ1年かな、そんなにしょっちゅうやってるわけじゃないんやけどもやってたんですよね。それしばらくずーっと忘れてたんやけども、この大人になってあの当時小さい頃にやったことをね、あの自発的にやるようになってきましたね。なんていうのかな、だから小さい時に教えたことがなかなか身につかない時はちょっとやっぱりあのほっといたらよろしいね。でそのうちにね、で可愛い可愛いできるねって褒めてたらね、自発的にやるようになってくる。だから掃除もやらしたらやってくれるし、お片付けもやれるし、で洗い物がね、あ洗ってくれるのありがとうありがとう言ってたらね、もう食事終わったら即ねうちの子が洗ってくれるんです。それやっぱりあの丁寧っていうわけじゃなしに、ちょっと不十分な面もあるけれども、毎食あの即ね洗ってくれるし、で宅配のお弁当もね容器返さなあかんの、食べ終わったら即私の分もねあの洗ってくれて、であの宅配の、お弁当入れの中にちゃんと直してね、あのアルミの中入ってるあのお弁当入れがあるんですね、そこに片付けてファスナーしてまた玄関に持っていくって、もう言わなくてもかあの自発的にやってくれるんです。でお風呂もね、私がやっぱり肩麻痺なんで手すり持って湯船まで行くのに、あの戸を開けてあの片手で入るいうことできないですからね、戸を開けといてってこう開けて待っとってくれるんですよ。ほんで私がよちよちとこう手すり伝ってね、あの湯船の横の洗い場、うちのお風呂は湯船と同じ高さに洗い場があるように設計されているのでね、まあ、障害者用に便利なお風呂なんです。そこまで座ってシャワーして、で足一本ずつ上げて湯船に入るというか、で湯船の横にも手すりついてるんでね、まあなんとかあの一人で入れるわけです。それでもんで結構広いお風呂なんで、うちの子といつも一緒に入るんです。だから大きな体格して、うちの子も相当巨大なんですけどね、巨大な二人が入っても十分ね、あのここまで浸かるんです。だからしっかりあの
そこまでお尻ついたらね、首まで疲れる。で、二人余裕で入れるお風呂です。だからこっち来てね、ようやくお風呂に 入れたんでね、まあそれお風呂だけが幸せな感じですね。やっぱりお風呂が一番楽しみというかね、麻痺が楽になるんでね、喜んでます。この他にうちの子いろんなねスケジュールをチェックするのが好き。ヘルパーさんの日誌なんかもね、うちの子がチェックしてるんですよ。それでカレンダーもね、スマホのカレンダーをパッパッと自分で操作して開けてね、スケジュール見て休みの日とか確認してるしね。で、私の用事の日も確認してるしね。あ、これ小さい時にやったティーチプログラムやなとね、今更ながら思いました。短期間しかやってないのにね、しっかりこう今頃もう何十年やね、20年以上経ってね、そんなんやりだし、強制ではなく自発的にねやるようになってきたんで、やっぱり教えたことは残ってるんですね。ほんでやっぱり自発的にやったことを褒めるっていうのがね、ますます自発的にやってくれるようになって、あ、そうそう、ゴミ出しも全部やってくれてます。この辺市営住宅なんでね、ゴミの出し方曜日によっていろいろ決まっていてね、ゴミ集積場まで朝の8時前後に持っていかないといけないんですね。それより早くても遅くてもダメみたいでね、鍵が開いてる時にね持ってくんですけれども、ちゃんと曜日ごとにね、あ、プラゴミの日とか生ゴミの日とか段ボールの日とか資源ゴミの日とかね、ちゃんと自分で覚えててね、曜日に前日に玄関に置い、ちゃんと自分で置いて、で8時になったらまあ、ヘルパーさん来るときはヘルパーさんと一緒にね、ヘルパーさん来ないときは自分で集積場までゴミ行ってね、でちゃんとうろうろしないで帰ってこ来てくれるようにねなりましたし、ほんで障害者事業所から帰ってくるのは車でね送ってもらって帰ってくるんです。最近はもう5時近くになるんでね、5時近くになったらもう真っ暗ですよね。暗いんやけど、まあ家のエントランスまで道一本なんでね、まあ前まで横までね車来てもらえるんです。ほんでお迎えお帰り言うてね、お迎えするともうピューともう家まで行って、ほんで障害者住宅なんで引き戸なんですけどね、そこ開けといてくれて、まあ、グッと押したら何秒か止まるんですけどね、閉まらないように開けといてくれて、その間に私がこうスーッとね部屋の中に入るんです。だから非常にね成長したなと思います。成長したいともう32歳ですからね、大人ですからね、それでもまだまだ可愛い可愛いでね過ごしてるんでね。それでまあ楽しみといったらやっぱりスーパーに一緒に買い物行くとかね、まあ私は車椅子で、牛の子は徒歩でね行ってくれるわけですよ。それも小さい頃やったら手つながどかないともうどこ行くかわからんかった子がね、ちゃんと車椅子のスピードに合わせてね歩いてくれるしね。ほんでちゃんと後ろからちょっと早めに、車椅子のスピード速い時後ろからちゃんとついてくるしね。でスーパー行ったら自分からカゴ取ってね持って、であれ取ってこれ取ってって入れてくれるし、でちゃんとスーパーレジ、マイバッグ持ってってるんでね、その中に詰めて、で車椅子の後ろのバッグにね入れてくれるし、本当にうちの子助かってます。はっきり言ってね、ヘルパーさんより助かって、いろいろ指示して言うことを聞いてくれてるのに、ヘルパーさんにはあれこれこう命令的なことよう言わないじゃないですか。でヘルパーさんやっぱり野菜切ったりはすごく上手ですね、助かってるんですけれどもね。であれ取ってこれ取ってってこうわがまま言えるのはやっぱり実の娘でね、うちの子なんでね。で朝は電気つけてからね、で電気消しておいてから、であれ取ってこれ取ってからね、本当にうちの子に助かってます。だから今がね一番幸せかな。本当に貧乏で底辺な生活ですけれどもね、うちの子と二人暮らしっていうのがねもう最高です。まあ住宅
障害者住宅に引っ越してからですね、それまで前のマンションは 1LDK かやったんでね、もう車椅子でも車椅子借りられへんしね。だからケアマネさんもいいし、前のケアマネさん車椅子取り上げようとされたりね、まあいろいろ不都合があったわけですよ。それでなんか自由がない生活で、それで電動車椅子借りられへんで、あのヘルパーさんでに頼んで、あの病院に行かなあかんしね。で介護タクシー勝手に手配されて、それ実費ですからね。徒歩5分の病院に2500円払うんですよ。まあ、家まで送迎してくれるけど、徒歩5分のとこ2500円ですよ。介護タクシー。それ全部自腹。だからね、前の時は地獄でした、はっきり言って。でも今はね、天国。やっぱり市営住宅に、で、障害者住宅に越すのが最高ですね。だから思い切って自分でね、あの、ケアマネの反対を押し切ってね、一人で東梅田まで電動、あの、電動、半年後に借りれたんやけども、一人で乗ったらあかんっていうのを内緒で、あの、東梅田まで行って、あの、市営住宅の手続きしてね、あのやっと越してこれたわけですよ。やっぱり全部私自分でやりますからね。だからやっぱり自分でやれることがやっぱりあの生きがいになりますしね、まあ、貧しい生活の中でもうちの子と一緒に買い物行ったりね、でうちの子の好きなものを作ったりねすることがやっぱり楽しみになりましたね。以上です。よろしかったらチャンネル登録、あのコメントなんかもよろしくお願いします。では。